ピーター・ファンタジスタ、天空のペガサス。かつて蒼白の翼を持つ神獣が天から輝き舞い降りた。流れ抜刀、青き矢印の空になびく。ファンタスティックライブ。流れ三冊、紺碧の剣が牙をむき銀河を制す。太陽ジャーニー。とあるお猿さんの冒険記、摩訶不思議なその旅の行方はストームイーグル。天下罵倒。天下三冊、真紅の剣や悪を貫き全てを燃やす。ニードルヘッジホッグ、ホライケルベロス。かつて冥界の入り口に3つの頭を持つ恐ろしい番犬がいた。イカズチ抜刀。稲妻の剣が光り輝き雷鳴が届く。